今日の上野動物園。どう？ああ、本当だ。あ、ちっちゃい子じゃない、すごく。頑張って。その枝がね、邪魔だよね。これ買ってくれるばよかったのに。ブームで遊ぶんだったら向こう行こう。みんな見たいから。こう汚れた。どうぞ。私も。はいはい。どうぞどうぞ。じゃれてる。ゆあちゃんとレオちゃんみたいにじゃれてる。じゃあ、はい、黒さんバイバイしていこうか。どこ？お、起きたよ。かっこいい写真撮るよ。あそこに座ってる。頑張って撮って。ママ出してるよ。伸びてる。わ、ガウ見えるよ、奥に。見えるガウ。みんなほら、奥にいるじゃん。遠いところにちっちゃい赤ちゃんがいるよ。ここから覗いた方がいいかな。ここからほら。取れた。ママいっぱい取れてる。この子たちは2頭なのね。どうしても3頭からは違う気分。かわいいやばい。ちょっと尻尾枝がかわいいんだけど。